松永久秀の反乱を鎮めた信長は次の標的を毛利に定め、西国攻略を本格化させる。その先鋒として出雲の丘陵回復を目論む尼子勢や播磨の大名別所長春らを用いて毛利に当たらせた。さらに尼子勢の寄る上月城の後援として秀吉と光秀を派遣、信長自身も播磨平定のため出陣する。しかし長春らの寝返りで戦況は一変、苦戦を強いられた信長は秀吉と光秀を呼び戻さざるを得なかった。播磨平定戦。戻ったか。乱世のこと、信長の道は俺が切り開く。別所は城へとこもるか。ならば城ごと打ち滅ぼすのみ。棟梁桃地より信長様へ。四方城を無事制圧したとの。三太夫の先行が走行した。皆信忠を先頭に四方城へ進軍せよ。呪いな。こたびの戦、総大将は二人、いずれも守り抜かねば。今だ、織田信忠を討ち取れ。伏兵が潜んでいたか。ひるむな、応戦せよ。年は四方城に伏兵が援護に向かえ。今は目の前の戦いに集中しねえと。ここまでは全て想定通り。出よ、織田勢を追い詰めるのだ。救援感謝いたす。しかし奴らはどのように潜んでいたのだ。出ろ。あの方からの敵襲は想定外。呪いな。敵もなかなか考えているようだ。いかに織田とて不意をつけば崩せよ。体勢を整える前に叩くのだ。なんとか片付いたか。もう出てくるなよな。織田の本陣は手薄と見た。直ちに攻め落とそう。開門。本陣を狙うか。到達より早く奴らをほふらねばな。開門。本陣突入の邪魔はさせぬぞ。敵の動きあまりに素早い。常に一手先を読まれているかのようだ。申し上げます、毛利の増援が戦場に接近中です。厄介者がまだ一つ。三木城の攻略を急がねば。苦戦は必至か。本陣は守られている。古はなんだか。おろいな。素晴らしい立ち回りです。敵に情けはかけぬ。叶う相手ではなかったか。おろいな。残りの忍びどもは手前がやります。主は先へ。
分かった、ここは任せるぞ。無理して死ぬなよ、カズージ。どうやらここは敵の要所みてえだな。おもろいな。戦力を集中させて落としとくか。城に到着しました。みんな攻撃を開始しろ。後輩の城が攻められているだと。前線の兵を幹城へ回せ。守りを固めよう。開門。壊そう。敵が前線より後退するようだ。この機を逃すな。全軍追撃せよ。よっしゃ、制圧成功だ。次に相手来やがる。くそ、カズージ苦戦してんのか。これ以上仲間を見捨てられるかよ。城内の兵糧が心もとないな。まもなく二打が到着する頃合いか。劇場の兵端は我らの働きにかかっておる。決死の覚悟で輸送せよ。開門。三木城は兵端を外部に頼っているようだ。ならば立ってしまえば牢城も諦めよう。カズージ助けに来たぜ。俺の力を貸してやる。好き、お前にしてはやけにするな。任せる。まあいい、今はここを切り抜けるのが先決か。急げ。よし、三木城は健在のようだ。我ら毛利が織田勢を倒してみせよう。来たな、毛利。三木城攻略と合わせ奴らの対処に当たらねばな。勝利条件変更。三木城へ急げ。行く手を阻む織田は残らず倒すんだ。毛利の増援か。オイラが迎え撃ってやるよ。織田に兵端を断たれたか。こうなっては撃って出るしかあるまいな。開門。兵糧なしで織田に打ち勝てるだろうか。俺との戦いは避けられぬだろうな。道を開けてしてくれ。この手でねじ伏せてくれる。地獄で食いよ。我は無双、全てを壊し尽くす魔王よ。討ち死に。情けはかけぬ。三木城へは到達できなかったか。織田は読み以上に兵力を残していたようだ。毛利、主の邪魔はさせない。カズージ、お前が無事でよかった。もう二度とあんな思いはごめんだ。援軍が全て敗走だと。私は他に逆らうべきでは。度重なる侵攻もここまでだ。この私が織田の野望を打ち砕こう。やむを得ない、撤退しよう。おだめ、次は必ず止めてやる。手はず通り織田本陣の近くに出たぞ。さあ奴らに奇襲をかけてやろうか。本陣近くに毛利の手勢か。あやつらいかように進行を。懐まで敵の侵入を許すなどありえるものか。内通者が手引きをしない限りは。だが
方の救援ご苦労さん。早速で悪いが、てめえはここで果てな。敵将討ち取ったり。やってられねえな。おお、やりましたね。何人も止められぬと知る。切り伏せと意地は見せたわ。もうよかろう。見事言ってさらに精進せよ。出ろ。織田のやり方にはついていけ。貴様らに天下統一などさせぬわ。道を開けよ。してくれ。敵将討ち取ったり。織田の討滅かなわなんだか無念なり。地獄で食いよ。討ち死に。存外手間取らされた。これにて播磨の制圧はなった。光月城は落ちた。勝久様も鹿之助も死んだぞ。で、あるか。おい、それだけかよ。親父に見捨てられて死んだんだぞ。一時の情に流されて判断を誤れば犠牲は雨子一党のみでは済まなかっただろう。だからってそんなに簡単に割り切れるもんか。なんでギリギリまで助けようとしねえんだよ。美月、お前には分かるまい。いや、分かったよ。親父がろくでもねえ冷血感だってな。そうやって鹿之助を切り捨てたみたいに俺の父親も切り捨てたんだろう。お前、信行のこと。親父のこと信じたかったけどもう無理だ。じゃあな。天秤に浸るのはさぞや心地よかろう。信長、魔道だか十兵衛。何をバカな。俺はやっぱり根っこは変わってない。俺の信じた光秀のままだ。違う、俺は変わった。正しきをなすために。鎌倉は魔王の懐にいらぬ。